みんなこんにちは、アテナくんだよ。心臓が3つもある生き物がいるって知ってる？うん、それはタコやイカだよ。心臓ってどんな役割をするんだろうね。心臓は血液を全身へ運ぶポンプのような役割をしているよ。人間や多くの生き物の心臓は一つだよね。でもイカやタコの仲間は心臓を三つも持ってるんだ。一つは人間の心臓と同じように全身に血液を送る働きをするもの。じゃああと二つの心臓はどうなんだろう。血液って全身を巡っているよね。でも血液が全身を巡ってエラに届く頃までには血液の流れも弱まっている。だからそれを助けているのがあと2つある心臓なんだ。この2つの心臓は左右のエラの横に1つずつついていて、弱まった血液に勢いをつけてあげてるんだ。イカやタコが海の中で素早い動きができるのはそのためなんだ。今日のまとめ。タコやイカは心臓が3つもある。弱まった血液に勢いをつけているよ。今日も見てくれてありがとう。よかったらチャンネル登録してね。バイバーイ。